乃木坂の斉藤飛鳥さんのダンスはとても綺麗で、体の隅々までコントロールする能力が鍛えられているのかなと思いきや、いざスポーツすると結構な運動音痴のようです。武井さんは斉藤飛鳥さんのダンスと運動能力についてどう思いますか？ダンスと運動能力はあまり相関がないので、アクロバティックなダンスとかはまた別になってくるけど、普通の形を作るダンス、綺麗に見せるダンスと運動っていうのはあんまり相関がない。なんでかっていうと、形を作るのはエネルギー関係ないから。運動っていうのは、そのフォームとか形、動きにどういうエネルギーを加えてその運動するかっていうのが大事で、形の中にあるエネルギーの種類とかが大事になってくるんですね。だから、形は綺麗でもエネルギーが弱ければ、スポーツの出力には足りないっていうことが起きるので、ダンスが上手になったらとか、体が綺麗に動かせたら運動が得意になるか、そういうわけじゃないですよ。体の形を思った通りに動かせて、しかも思った通りのエネルギーを発出することができるかっていうので運動になるんで、形だけではスポーツは絶対に上達しないです。さらにそこにエネルギーを掛け合わせて、運動を同一化させるとか、もしくは運動の量を、エネルギーの量を増やしていくっていう、知識とか技術がないと、スポーツにはならないので、アスカちゃんの体つき見れば、筋力が足りないこともわかるし、あとエネルギーの向きとか種類とか、そういう知識は多分ないだろうから、でも形は綺麗に作れますから、誰でも。こうしてくださいって言ったらみんなこうできるように、なんかね、こうしてくださいって言ったらなんかこうできるようにとか、こういう風に動かしてくださいとかじゃないけど、これはもう形、フォルムだけでできることだけど、それに中にどんなエネルギーがあるのかっていうのはまた別の話なので、ダンスが上手いからといって運動が得意になるかどうかって言ったらそういうわけではないです。だからダンサーが運動神経がいいとかそういうことではないです。ただフォルムを作るのは得意だと思うんで、型とかを作るスポーツに関しては、意外と上達が早いんじゃないかなと思います。ただフィジカルの能力とか速さとか強さを競う競技ってなると全く別問題ってことですね。したかったら登録しとけ。